rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. この前、第一のビデオの時、このコランの一番最後のパラとか10とか3分の1の中の第一章、コランの中で78番の章、このアラビア語でこの名前はナバと呼びますけど、それの初めの2パラグラフを読んで、それの翻訳読み上げた。それの続きで、その第2パラグラフの説明は、これから、やります。その第2パラグラフというのは、アラムナジャリルアルデメハドン、ワルジワラウタドン、ワハラクナクムアズワジョン、وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا。この翻訳前も読み上げたように、この翻訳としては、人間の暮らしのために、我は大地を平らなフローのようにしなかったか、また山々をその大地に釘みたいに打ったではないか。我はあなた方を良性に作り、また休息のためあなた方の睡眠を定め、また夜をそのために暗くした。この中で一番初めの言葉、大地の話であります。この大地に対してここで言われているのは、人間の暮らしのために我は大地を平らなフローのようにしなかったか、また山々をその大地に釘みたいに打ったではないか。この大地の作り、大地の関係している、コランの中で、いろいろ話が、あらゆるところで、あります。だから、その、あらゆるところの中で、一部、このマドゥディ先生が参考に、ここに出しております。その参考で、大地に対して、どういうことを書いてあるか、それを、私その参考から取ったことは、簡単に、説明しようと思ってるんです。彼が、参考にしたのは、それ、ナマルというところがあります。それ、ナマルというのは、聖クランの第27章であり、その中で、第61節で、この第一の話があります。そこに書いてあるのは、アッマンジャールアルザカラロン、وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا。そういうアラビア語の言葉で大地の話があります。これの正確な翻訳じゃなくて、大体の意味が、言うと、ここで言われているのは、この大地を我々は、住むための場所として作ったではないか。人類とか生き物とか住めるようにしたんじゃないかと。またこの中に、
川が流れるようにしたと。また、この中に釘みたいに山々を作ったと。それと他の話もあるけど、一応、大地に対した話、これだけです。と、この大地の話に対して、そのマドゥ先生が、詳しい大地の説明してるんです。その先生言ってるのは、この大地であらゆる人間とか生き物が住むようになった場所にされたということは、ものすごい大変なことであると。この中にすごい知恵があって、人間とか生き物の住まいをうまくできるようにされていることもびっくりするほどのものであると。だからそれを、例えば、一つ科学的なビデオを見てくださいね。After 4.5 billion years, it has become a temperate planet, with 75% of its surface covered by water and hospitable life. The earliest undisputed evidence of life on Earth dates at least 3.5 billion years ago. To date, a total of 1.3 million species have been identified, but many more live on Earth. In fact, the latest studies suggest that there might be 8.7 million species living on Earth. We modern humans are part of this history only for the last 200,000 years. That is a very short time compared to the first life forms on Earth. If the Earth formed at midnight and the present moment is the next midnight, 24 hours later, modern humans appear only in the last second. But what makes Earth so suitable for life? What are the key factors that made life possible on Earth? In this video, I'll present the most important ones that are conducive for supporting life. Bismillahirrahmanirrahim. 先ほど英語で見た科学のビデオクリップでは、この大地が人間だけじゃなくて、すべての生命のための存在のためにどういうふうに作られたかということです。というのは、この大地は4.5 兆年前に作られた、出てきた。この大地の年はどのぐらいかというと、4.5 兆です。けれども、その時すごいこれ、何千もセンティグレード、ものすごいあったかかったの。太陽みたいにものすごい、火があるような、火で燃えてた感じ。ああいう火で燃えてた感じの大地に生き物は入ることは無理だった。だからそれを冷たくするのに1兆年かかったの。その1兆年かかってからその大地が冷たくなって 3.5 兆年前からその生き物がそこで現れてきた。その時の生き物といったら人間じゃなくて植物とか動物とかそのいろいろ鳥とかあらゆる種類とかそういうものいっぱい3.5 兆年前から現れてきた。
その中で人間が現れたのは約2億年前。2億なるのか20万年なるね、20万年みたいね。200,000 year と言ってるから、多分20万年前に人間が現れてきた。だからその人間としてはこの土地のこの大地の都市は今 4.5 兆年だから、その 4.5 兆年の中に人間の存在は一番最後の20万年だった。だからこの一番最後の20万年というのはこのこの 4.5 兆に比べてみるとただ1秒みたいになるわけ。今我々とこの大地に住んでるのは大地の土地から見るとただ1秒だけここで住んでるということ。これからまた何年までいるかわからないけど、今の人間の存在はこの20万年は1秒の等しいだと。この大地のと45兆年のに比べてみるとね。ただしその 3.5 兆前からこの生き物現れてきたの中で何があったでたらあらゆる種類のそうスペシーズ、英語でスペシーズというの。そのいろいろスペシーズ人間じゃなくて人間の20万年前、その前までは人間じゃなくてあらゆるスペシーズ、あらゆるスペシーズといったら例えば水に魚だとか、あるいは鳥のあらゆる種類とか、あるいは動物とのあらゆる種類とか、あるいは植物とのあらゆる種類とか、各種類は別々のスペシーズになるわけ。例えば動物の中で猫であるとかライオンであるとかトラであるとか、これ全部別々のスペシーズになるわけ。同じような動物でもこのバラの花とか、また花じゃなくてただの草だとか、また何か果物、例えばマンゴーの果物とか、他の果物とか、こういう各種類は各スペシストになるわけ。1940年前まではこのスペシーズは全部で、1.700 万だったわけ。けれども最近の計算で調べた結果は今あらゆるスペシー生き物は 8,700 万あるわけ。この 8,700 万の中で人間も一つのスペシーズなの、一件なの。8.7 万の中で人間が一件のスペシーズになるわけ。とそういう大地にあれをなってるということです。それからもう一つのことはこれからまた別のビデオで見せるんだけど、この大地で生命を生きているためにこの初めのその燃えるようなものの中から住みたくなって生き物できるようになってからためにいろいろ条件があるの。
その条件が全部できたから生き物が存在することは可能になったと。クランで言ってるのはアラムナジャレルアルデマハダンイカツにあるの。この意味はこの大地が平らな敷物みたいにしたとか、あるいはアンバンジャーレルアルダカラロン、あるいは大地はちゃんと住むようにしたとか、平和にあまり何も心配なしでそのもう一箇所でなんか赤ちゃんのよりがくみたいに人間のために大地がそういう住まいはできるという、だからそういう状態にしたのはアッラーだったと。だから 4.5 兆年前の燃えるものから覚めてまた生き物ができるように、なってきたということは、そのためにいろいろ条件がアッラー揃えてきたの。その条件何だったかと、例えば太陽がなければ生命ができない。同じようなこの好きがなかったら生命ができない。同じような、このグラビテーションという引っ張るようなものがなかったら、生きることできなかったと。またこの大地の周りにずっとオーゾンというガスがあって、それその中に大地が隠らめている形になってるから、そのオーゾンだとか、また水がなければ生き物はできなかったとか、空気もそうだけど、だからそれのまた細かいことを、この太陽はどういう役目を果たして生命を可能にしたとか、この月様はどういう役目を果たして人間の住むように役に立ったとか、また水はどういうふうに役目を果たしているとか、このオーゾンはどういうことをやってるとか、こういうことはまた今度次のビデオで見てください。わあるだわな。وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين。また次のビデオまで待ってください。